駒沢は出場がありませんでした。ハイキックに行きます。ジャスティン・ハーパーアンダーで行ったところ、スリーを打ってきます。いきなり駒沢ローテーション行ったところ空いた、コーナースリー、スリーポイント3本で9対0。パスの出し手を探しますが、ここで橋本が積極的に打ってきます。セカンドチャンス、長谷川智信、これも落ちる。リバウンドどうでしょうか、アレルソンです。松山が打ってきます、スリーポイント。松山も今日2本目。そして鎌田、長谷川、エルボーからのジャンパー、うまくスクリーンを使ってフリーになりました。さあ、間もなく第2クォーター3分が過ぎようとしていますが、福島まだ得点がありません。第2クォーター、ここも畠山のスティールだ。シャップマンがそのままいった。畠山のスティールからチャップマン、自ら豪快なボースハンドダンクでした。アレルソンからここで村上です。駒沢がついています。スイッチしてチャップマン引いたところ、長谷川好調です。内に対してハードショー、駒沢のコーナースリー、のディフェンスからエチェニケ。タイムアウト、早くも桜木コーチが取ってきました。ここは見事な長谷川智信のアシスト。エチェニケがハイポスト、チョン・ギブンは手前のコーナーです。ここはエチェニケによく通した。そしてバスケットカウントになりました。村上からエチェニケ、ここはターンオーバーになる。最後シュート打てるか、3秒2秒、フローター決まった。駒沢、ここも松山がピックを使いながら狭いところを決め切った。エンドインバウンズ出しどころがないか、エチェニケから長谷川打ってきます。おお、決まった。これで20ポイント。長谷川智信に対しては菊池がついています。この長谷川は手前のコーナーからウィングに移動します。うわー、ブロックだ。鎌田が飛んできました。マーフィーがキープして、このままゲームが終わります。最終的には11点差まで福島詰めましたが、73対62、越谷の勝利となりました。